ヤガチャガチャンネルは。ヤガミハヤテのヤガヤガヤしないラジオ。はいどうも皆さん、ヤガチャチャというわけでございまして、ヤガミことヤガミハヤテでございます。というわけでございまして、本日は4月20日の水曜午後10時となりました。いかがお過ごしでございましょうかね。非常にわかりやすいところとしてね、ここのマイクの形がねちょっと変わったのがわかるかなと思いますが、ちょっとね最近ちょっとマイクを新調しまして、まあ結構ケースバイケースかなと思ってるんですが、こちらのマイクがですね、まあ声取りだったりだとか、まああとはナレーションとか、そういうところに結構向いているマイクになっていて、まあ言うならばゲーム実況とかラジオとかにも向いてますし、なんだったらボーカルとかっていうところでも活躍してくれるマイクかなっていうのを、今回導入してみましたね。少しでもね、聞きやすくなったらなとは思うんですが、前のマイクがね結構長年使ってたので、もしかしたらね耳のいい方は最初に違和感を感じられるなんていうところもあるかもしれないですが、お付き合いいただけたら幸いかなというふうに思っております。というわけでね、前回のワクチン副反応から1週間経ってようやくですね、体調もしっかりと落ち着いた状態で、安心してねこうやって配信だとかいろいろできる状態になったかなというふうに思っている次第でございます。いやー本当にねびっくりしましたね。先週はなんかなんて言うんです、なんかこうやってなんか動画とかいろいろ撮ったりとか準備とかしてて、まあもちろんながら毎日毎日何かしらスケジューリングってつけながらやっていくんですけど、にしてもなんかねまさかねこんなにガタガタって体調崩すとは思ってなかったので、なんかこうやって1週間落ち着いて今体調がまあ安定してるというか、特に何もないのがまた当たり前に生活が戻ってきている中で言うと、やっぱりなんか当たり前って思っちゃダメだなーっていうのはつくづく反省させていただきましたね。なんかそこはね、なんかもっとしっかりと見ていかなきゃいけないんだなっていうことをですね、めちゃくちゃ痛感しております。はい、というところでございますがね、というわけでございまして、マイクとかも新調してね、ちょっと前よりもやりやすい感じで、やっていこうかななんて思っております。こちらのヤガチャが、ヤガヤガヤしないラジオでございます。というわけでね、もうこの放送形式変わって3回目、ポッドキャストとかいろんなところでも配信するようにしてっていう風にやっているわけですが、やっぱりね、病み上がりから一番感覚が取り戻せてないのがこれですね。なんかちょっとやっぱり一瞬取らなくなってしまうだけでも、やっぱルーティンワーク、毎回毎回毎週毎週の当たり前にやっていたことっていうのが急にふつって切れると、これだけね崩れてしまうんだなってことを痛感しておりますので、リハビリの気分で楽しんでやっていきたいと思っております。というわけでございまして、ヤガミハヤテがお送りするヤガヤガヤしないラジオ、今週も30分よかったら小話にお付き合いください。ヤガミハヤテのヤガヤガヤしないラジオ。今月の築地報告のコーナー。はい、というわけでやってまいりました、今月の築地報告のコーナーです。こちらのコーナーはですね、毎月毎月番組の方で設定されているテーマトークに沿って皆さんからのお便りを募集するというコーナーとなっております。さあ、というわけでございまして、今月募集しております4月のテーマトークがこちらとなっております。他人には理解してもらえない私のこだわり。はい、というわけでございましてね、要は自分の中ではこれはもうね当たり前にこだわっているんだけど、なかなかそれが他人には伝わらない、そんな内容を皆様から募集しております。というわけで早速お便り読んでいきましょう。こちらペンネーム、対抗できるなら怖くないケセからいただきました。対抗、何の話だろう。なんかもっとこう胸張れるかっこいいこだわりとかあったらいいのになって、あさっての方向を見てます。ケセですよ、ヤガチャチャ。はい、ヤガチャチャね。一人で入るお風呂ってちょっと怖くないですか。ケセはいろんなことに対してビビりなので、普通に一人でお風呂に入るのちょっと怖いんですが、毎回ちょっと怯えながら入ってます。特に怖いのはシャンプーで目をつぶるとき、なんかこうなんかいる気がするじゃないですか。絶対いないんですけど、でも絶対いないとは言い切れないじゃないですか。なのでケセはシャンプーで目をつぶるときは毎回胸を反り返すスタイルで洗ってます。怖っ。一番それが怖い。だってあれでしょ、なんかその普通だったらさ、シャンプーをさ手に取ったりだとかさ、まあ直接頭にバンバンってやる人もいるかもしれないけど、ここでシャカシャカシャカってやるのがさ、胸を反ってるってことはあれでしょ、この時点でケセがお化けみたいになってるってことだよね。え、怖い。だいたいシャワーを壁側に前かがみで髪を洗ったりすとか流したりする人が多いと思うんですけど、そうすると背後に大きい空間が生まれて背後がガラ空きになるじゃないですか。それは隙が多くて怖いので、逆転の発想で後ろに反り返すことで前からの攻撃に備えてるんですよね。前向いた状態なら目をつぶってても勝てそうだし、あと反り返ってたら何回だとしても、なんだこいつってなって撤退してくれそうだなって。ここまで書いといてなんですけど、ケセは一体何の話をしてるんですかね。ちなみに、この話を昔友人にしたら死ぬほど笑われました。理解されぬ。あ、ごめん、俺もなんだろう、
ケセとの付き合いは長いと思ってたから理解したいなと思ったけど難しかった。5万、5万な、5万ってなんだね。八神さんは怖いからこうしたいんだみたいなこだわりの話とかありますか。あー、それで言うと、それで言うと、あのホラーゲームのロケハンやってる時って当たり前ですけど怖いわけですよ。で怖いんだけど、その怖いっていうのはあんまり表に出せないじゃないですか。じゃあどうするかっていうと、なんかそのまあうちってあれなんですよね、マルチディスプレイっつって画面が2個あるんですけど、例えば片方の画面でロケハンする時って録画が必要ないので、もう片方はゲームの画面、片方はなんか攻略サイトだったりだとかメモ帳だったりとかするわけですよ。でまあ収録メモとか取りながら毎回毎回ロケハンやるんですけど、その時になんか昔見たすげえ好きな動画を流したりとか、あとはあれですね、マキシマムザホルモンとかをすごいなんかガンガンに聞きながらプレイして、なんとかやり過ごすみたいなことは結構よくしてますね。なんかああやっていければね、なんかなんとかなるかなみたいな。だからそれこそあれですよね、なんか例えばだけどすごい行動の中で暗ほの暗い中でたまになんか土がなんか上の街灯とかも揺れる怖い通路、いつ現れるかわからない敵キャラ、何も持ってない非力な主人公みたいな時に、もう普通にこうやってプレイしながら包丁ハサミ包丁ハサミとか言いながらやれば、ある程度くぐり抜けられる。うん、なのでなななにって言ってもすごい首を縦にこうやって振りながらプレイすることで気を紛らわしたりしてますね。実際問題、これは結局もう信じてもらえないのでしょうがないんですけど、本当にホラーゲームってダメなんですよ。で私は典型的なホラーゲームはダメだけどホラーゲームって良さがあるよねっていう風に思ってるタイプの人間なので、まああくまでなんて言うんでしょう、プレイはこうやってしていくものの、そのホラーゲームの良さっていうところの探求心でプレイができているだけであって、別に耐性は全くないんですよね。なんでね、そういうところで言うとね、毎回毎回ね、もう戦々恐々としながらね、もう暴れながら、で分かってることがあって、例えば怖いシーンがあってなおかつ操作が失敗すると死んじゃうシーンがあった時って、3回ぐらいやったらゲームになるんですよ。うわー怖いっていうのも3回見たら、はいそうですねって感じになってくるので、なので基本的には逆アナフィラキシーショックじゃないですけど、収録中に大きな声とか出さないようにするために先んじてロケハンで叫んでおいて、で3回ぐらい叫んでおけば体勢がつくってものなので、それをすることによって基本的には何でしょう、収録するときに問題なく収録できるようにしているというのがですね、ヤガミンの苦労話でございます。結構しんどい。はい、というわけでございまして、そんな感じでですね、こちらの築地報告、こちらって今ね、何で2回言ったんでしょうね、築地報告の、コーナーではですね、毎月毎月テーマトークを設定している状態となっておりまして、そちらのテーマトークに沿って皆様からのお便りを募集しております。5月のお題はサボってるやらなきゃなことということで題してですね、皆様からこちらお便りの方を募集しておりますので、何卒よろしくお願いいたします。というわけでございまして、続いてはこちらのコーナー、ヤガミンリコメンド。はい、というわけでこちらのコーナーはですね、ラジオっぽく楽曲なんか流していきましょうというですね、コーナーになっていますというものでございます。というところでございましてですね、先週先々週とですね、もう皆さん聞いたことある曲を流してしまっているので、やっぱりこのコーナーの一個の趣旨としては巡り合ってもらいたいっていうのがあるんですよね、新しい楽曲とっていうところがありますので、個人的にですね、フリー BGM というところで、投稿されている楽曲の中からですね、1曲お送りしていきたいと思っております。というわけでございまして、今回お送りしたいのはですね、こちらそのドゥーバシンドロームってところにリンクがあるものになるんですが、今回紹介するのは、ちょっとこちらコメントも読んでみましょうかね。告白できずにいる女の子の葛藤を歌った可愛くポップでちょっぴり切ない恋愛ソングというところでございまして、聞いてください。正々堂々。
ない。投稿者コメントが貼られてない。サムネイルが間違ってる。ああ終わらない。ヤガミハヤテのヤガヤガヤしないラジオ。ふつおたフリートーク近況報告のコーナー。はい、というわけでふつおたフリートーク近況報告のコーナーです。こちらのコーナーはですね、もう題目通りというわけでございまして、お便りの方を、こちら読んでいきたいと思っております。というわけでございまして、1つ目のお便りはこちら、ルーハさんからいただきました。ふつおたです。ヤガミさん、ヤガチャです。はい、ヤガチャです。久しぶりの、お便りですが、ヤガミさんに相談したいことがあるのです。ほい、どうした。最近ときめきメモリアルガールズサイド4のゲーム実況動画を見る機会があって、大昔ときめもをプレイした時は内容も単純ですぐにヒロインを落とせたのでそのまま飽きてしまったのですが、今のときめも面白そうってなってスイッチ版が欲しくなったのです。いいじゃんいいじゃんね。私には、小6の娘がいまして、私が買ったら彼女もやりたがると思うのですが、八神さん、思春期こじらせ始めの小6女子にときめきメモリアルガールズサイド4みたいな恋愛ゲー、乙女ゲーみたいなものをやらせて何か影響が出ると思いますか。八神さんに小6女子の心理を聞くのもどうかと思いつつ、八神さんの意見を聞きたくなりました。真面目でも軽いノリでも答えていただければ幸いです。またお便りします。ありがとうございますね。あの、精神年齢がね、中学1年生女子で止まってるね、八神がね答えていきたいと思っております。これはね、本当に触れ方の問題というか、そういうところかなと個人的には思っていて、思春期の時って、あの、考え方の構成をねしてるところっていうのも大事なんだけど、同じぐらい大事なのが、自分は何だろう、どういうものに興味関心を持つ人間なのかっていうのが構築される期間でもあるなと思っていて、で、例えばそうね、乙女ゲーやった時に本当にそのキャラのことが好きになるってなってくると、例えばだけど声優さんとかイラストとかサブカル分野の方に好きになっていくっていう可能性も出てくるし、でそうなった時に、あの、後々にゲームにはまりすぎちゃうとか声優にはまりすぎちゃうとか、声優のグッズ買っちゃうのはさすがにやめてほしいとかってなるのであれば、あの、ちょっと確かに危険かもしれないかなとは思いますね。ただやっぱり難しいのが、ギャルゲーとか乙女ゲーとかってどうやって向き合うかがすっごい重要なんですよ。こんなやつおらへんやろと思いながらプレイするのか、あくまでそこに対して、自分というキャラクターをそこに配置することができて追体験のように楽しめるのかとか、そういうものによっても結構なんか状況って変わってくるのかなと個人的には思っていて、で、なんか大人って、基本的な一般的な、一般的何が一般的か知らねえけど、一般的なところとしては、あの、そこの分別ができているので危険なことにならないって思ってるんですけど、やっぱり若いうちって本気になっちゃいますよね。あの、私はね、本当に中学校 1,2 年生ぐらいの時はですね、あの、友達がみんな、あの、小学校で作ったナップサックのリュックサックを持って、ナップサックを持っている中、あの、私だけはですね、あの、アニメートとゲーマーズで大量に買ったですね、あの、ギャラクシーエンジェルのランファ・フランボワーズっていうキャラクターのですね、ピンバッジをですね、カバンにたくさんつけていて、あ、俺これ板バッグの祖先だなっていう風に思うような、あの、状態で実際問題過ごしていた時期があるので、やっぱりそう考えると、あの時代にアニメにハマったとか、あの時代にギャルゲーにハマったっていうことによって、まあ、なんていうんですかね、あの、当時からまあこういう感じのキャラなので、なんか、なんつうのかな、3次元諦めてたんだよね、あの、その時代の。要は思春期になって女の子に興味を持つじゃない。で、女の子に興味を持って、で、まあ、小6中1ぐらいでやっぱりちょっと発展したエッチな知識っていうのが身についてきた時に、うわ、なんか女の子と一緒にくっついてみたいけどできないから、俺はランファ・フランボワーズとずっと一緒にいるんだみたいになっちゃって、だから私はあれですよね、中学校時代はなんかゴミのような生活してましたね。なんかこれは別にアニメにハマってる人がゴミって言いたいわけじゃなくて、なんかひたすらプレイステーション2用タイトルソフト、ギャラクシーエンジェルのランファ・フランボワーズのルートをループするっていう謎のね、あの、気候に走るっていう状況をやっていたので、で、その後にね、ランファ・フランボワーズもそうですし、私の年齢でいうとシスター・プリンセスにハマってしまってね、私はマモルっていう妹が好きだったんですけど、兄って呼んでくれるね、小林由美子がこうやってる人なんですけど、なのであちら側にもハマってしまって、そっち側にも行ってしまったしっていうので、私はやっぱり小学校の時にゲームにハマっていて、小6での桜大戦の出会いによって、どちらかというとこういうものが好きなんだっていう風に自分の中で殻に閉じこもるようになってしまって、そこからは3次元じゃなくて2次元にちょっと走っちゃったなって傾向があります。なので、ときめきメモリアルガールズサイドのやらせた後に、アイドルとか、あの、 BTS とか、今だったらなんだっけ、なんだっけ、ストーンズだっけとかみたいな、3次元の男だから、要はまず娘ちゃんにね、
やらせるじゃんガールズサイドで、ハワーってなってるぐらいになったら3次元のかっこいい男をバーンと叩きつけて、でハワーってなってる間にこっちもあるぞっつって2次元もハワーっつって2次元と3次元でサンドイッチにするといいと思う。うん、なんかもう出てこれないぐらいもうそこにぎゅうぎゅう詰めにしてやって、もう2次元でも3次元でもいい男がいいっていう風にちゃんとなるように、どうせさ綺麗事抜かしたところでさ、13歳から18歳ぐらいってさ、彼氏彼女とかさ、やっぱりそういう付き合ったことがあるないとかっていうものがステータスになる時期ってあるじゃない、社会的に一般的に。要はもちろんながら明るくないグループに所属してると女の子とかいなかったりするから、もちろんながらその間にハマってた、例えばだけど俺らは中学校の時ガンダム VS ってカードゲームにハマっててすげえガンダム VS ばっかりやってたんだけど、ガンダムの方にハマっちゃうことがあったとしても、通常ってやっぱり部活動やってスポーツの部とかに入ったりとか、まあこれはスポーツの部じゃなくてもいいんだけど、吹奏楽部とかでもそうだけど、やっぱり男の子と女の子でお互いが自分が好きなものの中で共存し合うっていう時間を経験するようになって、そこからなんか思ってたものと違う感情とかっていうのが抱いてきてみたいなことっていうのが、なんか一個一個ステップがあるのかなと個人的には思っておりますと。でそういうのを経て、要はなんかあこの子好きだなと思ったりとかするみたいなこととかっていうのが出てくるのかなと思ったりするんだけど、やっぱりこれってそれを味わえるタイミングがあったか、機会があったかどうかってすっごい重要だと思っててね。だからやっぱり例えばだけど、これはなんだろう、自分の中の長い経験の中の一例よ、ね、そういうわけじゃないですよっていう話なんだけど、やっぱりだけどなんつうのかな、彼氏とかがいた子って、まあ言うならばその告白するないし告白される、付き合う、イチャイチャする、喧嘩する、別れるっていう工程を一回やってるじゃない。だから1戦目より2戦目、2戦よりも3戦目の方が猛者になってくんだよね、間違いなく。ああこの男そろそろ私のこと口説きそうだなって分かってきたりとか、まあパッてリアクション見ながら結構ムードいいところに連れてきたんだけどまだはしゃいでんなみたいなのとっていうのってお互い分かるようになってくるのかなと思ってて、だってさ冷静に考えてさ、例えばだけどさ、じゃあこれ仮の設定よ、2年半付き合った男女でお互いの年齢は25歳ぐらい、お互い役職としても社会的地位もそこそこにある状態、いつもは、近所のファミレスとかでご飯食べてるはずなのに呼び出された場所は急に、なんか夜景の見える高級レストランで、今まで一緒に食べたことのないようなコース料理、なおかつドレスコードも意識してきてって言われて綺麗めの格好で来させられました、男側の方も結構ガチガチに、固めた感じで来てます。でなおかつだけど、男の子がその指パチン鳴らしたらカーテン開いて夜景見えてきましたみたいなところになってきたらさ、思わん女これプロポーズされるなって思わん、思うと思う、正直俺が女なら思うね。あー今日かー今日かー、なるほどーって言うと思う、うん、ってなると思うんですよ。でそう考えていくとやっぱり今の時代ってさ、その多様性って言葉が聞きすぎててどれが幸せか分かんねえんだけどさ、やっぱりだけどなんか俗に言うさ、どこかしらの懐に入って結婚してっていうのがまあ今のところまだ日本のさ一般的な幸せと言われる差し掛けた物差しの中にあるじゃない。もちろん時代が変わってきて同性婚とかが許されたりだとか、例えばうちみたいな子供を作らない夫婦がいたりだとかっていう風に時代は変わってきてるんだけど、とはいえとりあえず女の人は寿退社して、仕事辞めて専業主婦になって男の人に養われるのがまあなんだどちらかというと勝ち組像の結婚している人たちのビジョンみたいなところの意見っていうのが一般的にまだ多分出てると思うのよ。だからこそ言うんだけど、そうなってきた時に2次元に走らせすぎちゃうとその恋愛をこじらせる可能性が高くなっちゃって経験値が低い状態になっちゃうと。でそうなると2次元のゲームとかでそのやたらめったら告白のインサートだけは分かってて、この流れになったら告白されるんだなってことだけは分かってんだけどそれ以上の情報が何もないみたいな感じの女の子が生まれてきて、でその女の子がたまたまその相手側から告白されたっていうところの流れになるともうなんか自分が主人公みたいな状態になってんだ、やべえどうしようっていう方のパニックが勝っちゃって冷静な判断ができなくなっちゃうと思うの。
だからもちろんながら、失敗はしてほしくないんだけど、大人になって成功したりだとか、大人になって安定した生活を送ってもらうためには3次元への興味って断ち切らないでほしいのね、個人的には。個人的な意見よ。なのでさっき言った通り、娘ちゃんにね、だから今あれだよね、小学校6年生なので、ガールズサイド4と、それこそルーハさんが好きな、顔立ちの、アイドルグループのブルーレイディスクを買ってもらって、小6の娘をのところにこのケースでガンってやってあげてください。よろしくお願いします。続いてのお便りです。こちらペンネーム泣き虫ケセパサからいただきました。ヤガミさん、ヤガチャッチャーケセです。おいヤガチャッチャー、元気だね。しばらく前にどんぐりが就職を機にお家を出て一人暮らしを始めるお話をしたと思うのですが、ついこの間その日がやってきて、どんぐりは元気に新天地へ出発していきました。以前のお便りでどこに出しても恥ずかしくない自慢の弟だって送り出してやればいいっていうお話とか聞かせていただいたのもあって、心配自体はそこまで大きくもなくなってて、寂しいとは言いつつも今の仕事の関係ですれ違うことばっかりなんで、どうせきっと変わらないよ、永遠の別れじゃないしとか思ってたんですけど、その日仕事から帰ってきたら家族一人一人に宛てたどんぐりからの手紙が置いてあって、書いてあることは本当に大したことないんですよ。昔よくこんな遊びをしたね、大きくなって遊ぶことを減ったけど、でも最近はたくさん話せて楽しかったよ、会うことは減るけど死ぬわけじゃないからまた会えるさ、今朝も今朝で頑張れよみたいな、大したことないけど大したことないことを手紙に書くほど、きっとその大したことのない日々がどんぐりにとっては楽しかったんだろうなって思って、ケセにとってもすごく楽しくて大事だったよって思って、結果もう目から大洪水でした。こんなもん泣かざるをえんやろってなりました。どんぐりが普段自由人で周りにあんまり興味がなくて、ふわっとゆるっとクールな感じなので、まさかこんな手紙を置いていくタイプだとは思ってなかったので、なんかもういろいろ関係は余りましたし、ケセとどんぐりは2個違いなので、おおよそ20年近くずっと一緒に暮らしてきたことになるので、その積み重ねもあってか、なんか本当に手紙もらった瞬間にぽっかり穴が開いたみたいに思っちゃって、寂しさと大きくなったねって気持ちで心がいっぱいになっちゃったりしたのでした。これから大変だろうけど無理せず自分らしくやっていくんだぞどんぐり。八神さんはお手紙をもらってボロボロに泣いたこととかありますか？もしなければお手紙に関するフリートークを聞きたいです。あー、なるほどね。やっぱね、手紙って威力高えなって思っていて、なんか例えばなんかその今日で言うとルーハさんとケセの手紙読んでるのか、例えばルーハさんの場合ヤガチャですっていう風にヤガチャですヤガチャですとか言ってくれることがあって、まあケセの場合はね、手紙出してるところでの歴戦の猛者だからね、なんかちょっと動きつけようとしてヤガチャチャっていうこともあればヤガチャチャーイって言ったりとかっていう風にちょっとバリエーションがあったりするんだけど、お手紙ってこの今届いてるフォームからね伺うに、きっとこういう感じで書いてくれたんだろうなっていうのはひしひしと伝わるの。それはひしひしと伝わるので、いくらひしひしと伝わったところでやっぱり直筆の手紙には勝てなかったりするんだよね。なんか例えばだけど、なんていうのかな、まあ物によりけりだけど、例えば昔もらったことがある手紙で言ったら、下書きしてからボールペンでなぞったんだろうね、ちょっとだけ消し漏れがあったりとか。だからそういうちゃんと自分が書いたものを一回ボールペンで書くんじゃなくて、消せるもので書いた上でそれが本当に相手に投げていい言葉なのかっていうのを多分揉む時間があったのかなとかっていうことが伺えて取れるわけですよ。でそういうものがどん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 見えてくると、やっぱりなんていうんだろう、気持ちが温かくなるというか、なんかいろいろと感じさせられることがあるなっていうものが増えてきて、でやっぱりそうやって考えた時に、この直筆の手紙っていうものが持ってる威力って本当に計り知れない力を持ってるなと個人的には思っていて、だからまあもちろんながらね、このメールが悪いわけではないんだけど、お手紙っていうのはね、すごいいろんなパワーを与えてくれるんですよね。なので例えばですけど、なんかあんまりそれは口に出さないようにしてますし、表に出さないようにしてますけど、やっぱり八神も人間ですから、メンタルやられる時が来たりするんですよ。でそうなってくる時って、なんかやっぱりなんか今でこそ回数減ったけど、昔はね本当にもう八神やめようかなっていう風に思ったことってたくさんありました。でそういう時ってやっぱりそのお手紙とかを見て、なんか元気づけられたよっていう言葉とか、これが聞けた時すごい嬉しかったよとかっていうものを見た時に、なんか自分のことを、なんかその目の前に石を置いて邪魔してくる人もいるけど、自分の背中をトントンしてくれてすごい応援してくれてる人たちもいるんだって思った時に、これは前生放送かなんかで言ったんだけど、負の感情と楽しいっていうプラスの感情が負の感情に負けちゃいけないって思って、やっぱり
難しくてさ、人間って例えば矢神さん好きですよ、矢神さん好きですよ、矢神さん好きですよって言ってる中に、なんかなんか消えろデブみたいのが来ると、消えろデブが15人分ぐらいのパワー持ってるんですよ。なのでめちゃくちゃ褒めてて喜んでたはずなのに、その一通のお便りにメンタルが持ってかれそうになるんですね。でうわーっていう風になっちゃうってことっていうのはやっぱりあって、であるんだけど、なんかその時になんか数で見たら所詮1なんですよ。でもちろんだからそれって受け取り方の問題だなと思ってて、でなんかその嬉しいお便りを読んだ時ってちゃんとなんか胸の中にしまい込もうと思ってるんだけど、そのなんだろう、例えばそれが俺のことを思ってのことだったらいいと思うの。なんか矢上さんの配信が最近これがこうでこうなのでこうした方がいいと僕は思ってますみたいなものだったら、それは真摯に受け止めなきゃいけないなって思うんだけど、なんかただの悪口とか誹謗中傷ってさ、見る価値がないじゃない、意味がないじゃない、それを受け止める。なんかもちろん傷つかないわけじゃないんだけど、それをね胸にしまい込む意味がない。でなんか私はよく人生のことをゲームと例えてしまうので、もしもアイテム袋っていうのが30個しか持てなかった時に、誹謗中傷が書いてある手紙で1スロット使うのはごめんだってめちゃくちゃ思うんですよね。なのでそういう考えの上のもと、じゃあこの手紙なんていらねえじゃんっていう気持ちで頭の中を切り替えてあげて、自分の場合はね前に進めるようにというか、元気が出せるようにねしているというところが自分の中のまあある種の処世術みたいなところに繋がってるかななんていう風に思ったりしているところでございます。だからね本当にね手紙って大事だよ。だしなんか昔なんかあれだな、なんかボロボロってほどではないけど、その打ちひしがれてる時に昔もらって手紙読んでてほろって泣いちゃったこととかはある、正直。でもやっぱねそれぐらいパワーくれるもんなんですよお手紙って。だからねなんかもちろんながらさ、世の中が便利になってきて、なんかじゃあそれって別になくてもよくねってものはたくさんあると思う。それはたくさんあると思うし、なんかそれは否定できないと思うけど、なんかなくなっていいものかどうかっていうのは話は別で、なんかこれがあったからなんか救われたとか嬉しいとか感じたとか、そういうことっていうのは実際問題あるわけですよ。でやっぱそういうね一つ一つのつながりが今に生きてると思うので、なんかそうやって考えると、なんか必ずしやねレガシーのものがなくなっていいのかって言われたらそういうわけじゃなくて、なんか共存だよね、今のものと昔のものをどうやって共存させていくのかっていうのが私はとっても大事なことなんじゃないかなって個人的には思いましたというところでございます。さあというわけでございまして、こちらのコーナーはね普通のフリートーク近況報告のコーナーというわけで、どんなお便りでもお待ちしておりますので、お気軽によろしかったらお便りの方ください。というわけで皆さんからのお便り待ってるぜ。はい、エンディングの時間でございます。さっきねマイクが顎の上に乗るっていう、前もうなんでしょう、前使ってたマイク NT1A ってマイクなんですけど、 NT1A を使ってた期間が長すぎて、なんか未だに距離感がつかめてないんですよね、あんまりね。でまあこれ下から伸ばすのが正解かまっすぐ出すのが正解かって難しいところではあるんですけど、まあ顔隠したらね YouTube 版で動画やってる意味ないのでっていうところもあって、これぐらいの配置にしてるんですけど、いまいちマイクの感覚になれないですね。なんか前ってここら辺なんかその自分の正面に結構そのマイクが邪魔に映ってたんですけど、今視界が明瞭なんですよ、すんごい。要はマイクの形が変わったので自分の目の先を邪魔するものがなくなったんですけど、もう収録ってかれこれ3年以上目の前が邪魔な状態で撮ってたので、それがもう当たり前なんですよね。でなおかつマイク自体が結構繊細なやつだったので、自分からマイクに寄せに行くのが当たり前ってなってたんですけど、今ってある程度場所決めちゃったら首のことを変に動かさなければもうそこで決まって喋ってるだけで声が取れる、この状況なかなか慣れないですね。ね、これはもう回数重ねていくしかないのかなと思っているので、これはね何度も何度も頑張っていきたいなというふうに思っております。というわけでございまして、最後となりますが、こちらですね、ヤガミンレコメンドで紹介した楽曲は、こちら概要欄のリンクのところにもございますので、よろしかったらチェックしてみてください。というわけでございまして、ここまでのお相手は私ヤガミンことヤガミハヤテがご案内しました。というわけで今週はこの辺で、来週も水曜夜の10時同じ時間にお会いしましょう。というわけでここまでのご視聴いただいた皆さんありがとうございました。というわけで See you next time, stay tuned, bye bye、 おやすみなさい。